ばんは。こんばんは。先ほどぶり。こんばんは。イベント頑張ってね、ありがとう。ちょっとさ、そらちゃんもイベント頑張ってねって言ってくれたからさ、3位以内に入りたいけどさ、ちょっと今6位で危機的状況。どうしようって、頑張ってねって言ってくれたけど、今6位だよって思って、どうしようって。なんかさ、画面ギュッてなってない？なんかそんなことない？先ほどね、ありがとうございます。あ、そらちゃん、あ、そっちね。そっちね、ありがとうございます。皆さん来てくれますか？11月の後、皆さん来てくれますか？夏らしいお洋服かわいいよね、このお洋服ね。11月の5の13時会場の14時開演かな。こんばんは、こんばんは。予定をやりくりしていきたい。来てください。行きたい、来て。ワンピースじゃないトップス。いや本当にですね、私はもう私のファンの方が来てくれるかは不安ですし、やっぱりこう来てくださる方がいないと、もう2回目はないなーってなっちゃうので、絶対に来てくれたら嬉しいです。飛んでいく、ありがとう。やったやった。こんばんは、こんばんは。嬉しい、やった、ありがとうございます。もうね、嬉しい。でも、もうめっちゃ久しぶりじゃない？クララちゃん、熊とは投げてあげて、そんなそんなそんなことない。こんばんは。秋葉原今日持ってきた。すご。じゃあ11月後も来てください。こんばんは、こんばんは。いやー、1年半クララちゃんなんか本当にそんなこと言ってくれるの。1年3月だから11月までだった。やっぱり本当1年半ぶり、1年8ヶ月か、1年8ヶ月ぶりに会えますね。早くない？1年8ヶ月ってやばいですね。そう、 TikTok もバナー貼ってあるよ、みんなフォローしてください。実はあの、私インスタ最近更新してないんだけど、 TikTok 実は今日新しい動画出したんですよ。実はの実は。だからぜひ見て、いいねとコメントしてください。全然そうです、いいねコメントしてくれたら喜ぶよ。私はいくしか選択がない。嬉しい、絶対来てください。なずなちゃんとそらちゃんもいるからね、私だけじゃなくてなずなちゃんとそらちゃんもいるから、はい、卒業公演ぶりかもしれない。でもその
一番最新で会ってる方もあの卒業公演、一番最新で会ってる方で卒業公演だからね、用事予定とかいろいろな事情で卒業公演来れてない方とかもっともう2年ぶりとかその前とか全然そのぶりだよね。ファンの皆さんの面接は卒業公演以来、そう本当にそうです、もう本当にさあもうさあだからさ緊張して緊張してさ半端ないんだよね。だから本当にもうだからもうね皆さんが来てくれるかっていうのが不安ですので、来てください。久しぶりのクララコードですか。もう嬉しいですね。それはちょっと前髪伸びてきて今伸ばしてるんだよね前髪。11月の頃には伸ばしてなくなってるか切って前髪復活してるかのどっちかですね。コロナで卒業後に行けなかったから予定合わせ絶対来て、ありがとう。お手紙読んでますよそうファンレターやプレゼントもボックスがあるということで、ぜひぜひ来てくださる方。でも私はでも結構やっぱそのものね、楽しみ楽しみ 100% もう不安 40% ぐらい楽しみは 100% もちろん。でもやっぱりそのファンレタープレゼントボックスもやっぱ目に見えちゃうから不安ですなんかさらちゃんとなずなちゃんのボックスにはいっぱい入ってるけど、なんか私だけあれってなってるのがあのちょっと今は不安ですね。プレゼントは生物とか以外は、生物となんだろう、多分そらちゃんのそのサイトとかに書いてあると思うんだけど、生物はダメみたいな。ファンレターももう何通でも書いてくださいもう何通でも嬉しいですので、いっぱいボックスに入れてくださいもうね何通でも。最近好きなブランド教えてのでいいんですか、言ってしまってなんか申し訳なくなっちゃう山盛り、嬉しい本当に。あのもうあの全然さ、やっぱ1年に8ヶ月とか2年ぶりに会えて、やっぱその次いつ会えるかって分かんないわけだから、もうあの毎月1通分なぐらいもいっぱいでも全然嬉しいですもう本当にね、ちょっとやっぱ目に見えちゃうものなので不安ですが、の練習しなきゃ。もう全然あの嬉しいです、何のやつでも。あのファンレターはもう今もね全部取っといてありますからね言うの面白いでしょ今何が好きなんだろうな。でもさでもでももう言うて服の趣味はそんな変わってないかもしれない。
チコっていうのもずっとハマってたし、でも最近はあのリリー・ブラウンとかココディールっていうなんかお姉さんっていうかなんかチコよりちょっとお姉さんな、私も22歳になっちゃって本当に22歳になっちゃってお姉さん系を見るようになりました。そうなんです、もう22歳になってしまったので。リリー・ブラウンは聞いたことあるような、そう、あの有名です、めちゃめちゃ有名なんだけど、そういう系の洋服見ますかね。でも私はでも基本的に何でも好きなの、本当に何でも好きで、お姉さん系も好きだし、あのボーイッシュ系も全然好きだし、あのカジュアル系も好きだし、あの本当に私はもう何の系統でも好きだっていう感じですかね。こんばんは。でもとにかくあのもうファンの方に会えるというのはもう緊張&楽しみですね。だってさ、もうほぼ2年ぶりですよ。もうこういう機会を作ってくれたそらちゃんに感謝ですね、本当に。そらちゃんに感謝。イベント予定合わせていきたい。ありがとう。11月の5日です。テロップに書こう。どこだテロップ。あとでツイッター X にも書くよ。ついに X を更新できる機会が11月の5日イベント来てね。会えると思ってなかったからやばい、だって嬉しい、2年ぶりだからね。あれが嬉しい。ベースボールキャップ似合うと思う。ベースボールキャップですか、嬉しいですね。行こうか思ってるんで、もう嬉しい。もう皆さん来てください。やっぱ皆さんが来てくれたらね、今後ももしかしてたらあるかもしれないし、ないかもしれないし、わからないのでぜひ来てください。私もそのチケット販売までいっぱい宣伝していこうと思います。でもあれらしいのでね、150人であのチケットは先着順なので、で来週の9月の10日の12時からの発売で先着順なので、150人先着なので、ぜひ皆さん12時前にライブポケットっていうやつを会員登録していただいて、12時ぴったしにぜひチケット買ってください。歌唱曲のリクエスト、公演についてはそらちゃんへそらちゃんへそうだせんだよね。12時、やっぱ席はね、やっぱでもさ、先着順だからさ、何、早ければさ前の方取れちゃうっていうのはさ素晴らしくない。なんかだいたいさイベントのチケットってさ、なんか抽選じゃないですか、だから前かもしれないし後ろかもしれないみたいな感じだけどさ、もう席分かって自分で取れちゃうっていうのめっちゃ良いよね。ね、だからぜひ皆さん来てください。でもさ、こう一番前狙おうとすると、みんなさ12時でさ前って言ってさ、こうなんかあーってなっちゃう。ユリアさん、確実そうなところピッてやって、ピッて行った方がさ確
実なの。難しいね。ライブポケットはないのか。入ってるな。入ってます。いいですね。私もライブポケットまだ会員登録してないからしてみよう。いやでもなんか私もなんかさ、そんななんかなんかファン、そらちゃんのファンイベントにゲストで参加させていただくんですけど、なんかもうつい最近というか、そのそらちゃんがさ誘ってくれるまではさ、もうこういう感じでファンの方と会えるっていうのは想像してなかったから、すごいなんか実感がないようなあるような感じです。なんかうん、なんか実感があるようなないような、だからすごい不思議な感じです。ね、ちょっと不思議な感じなんだけど、嬉しいね。クララちゃん泣いたらって嬉しいよ。ぜひぜひぜひ来てほしい。でも大丈夫？お洋服かわいいですよ。もう全然どの洋服でもね、かわいい。もうね、なんでももう、もう私はもう嬉しいです。緊張するし楽しみだし、でもこのあとね、 SNS まあ10時以降強化したか更新したいと思います。泣いちゃうかも。本当にですか？これを成功させると次は続かないもんね。本当にそうです。ちょっとそうなんですよ。だから不安で不安で不安で不安なんですけど、ぜひぜひ皆さん11月の5日、でも11月の5日なんですけど、チケット販売がもう来週の日曜日のお昼の12時になります。イベント発表とか最高だよ。嬉しい。なんかもうなんかすごいさ、喜んでくれる方がいて嬉しい。めちゃめちゃほら本当にやっぱイベントは楽しみだけど、やっぱ来てくださる方がいるのかなっていう不安が一番多かったので、今までなんかコメントとかで行きたいって言ってくれてる方がいて、私は嬉しい。本当に公式のクララのうちはまだ持ってる。いやありがとう。もうなんかその当日その公式のうちわでも全然いいので、持ってきてくださいもう何のうちわでもいいので持ってきてください。拡散しなきゃね。ねえ、いっぱいいっぱい拡散します。チケット発売の日曜日の12時も皆さん忘れないように。日曜日って私配信お昼できんのかな、ちょっと後で確認します。日曜日10日、微妙。でもまあ配信はでもしてたらみんな見れないか。でも12時にね告知できればいいな。まあ当日の朝は絶対できるんだけど、ちょっと日曜日がさ、配信はちょっとわ、ちょっと日曜日の予定見ます。今日日曜日なんだね。1年半会えてないんだからそれ嬉しいわ。ありがとう。そうなんですね。もう
もう1年以上経っちゃっててびっくり、本当に。ありがとう。ぜひ皆さん来てください。ねえ、でもね、今ねちょっとこうツイッターとかやりたいんだけど、ちょっと携帯がね、私今自分のやつ使っちゃってるからね。ラジオ配信でやればできるんだけども、ちょっと今始めてしまったのでね。手作りやっちゃ持ってない、 AKB なんだけど、全然 AKB ので嬉しいよ。私って分かれば嬉しいからね。私は全然そんな、全然手作りうちわじゃなくてね、 AKB の私のうちわでも嬉しいです。私の持ってくれてるって分かれば嬉しいんだけどな、私はね。こんばんは、こんばんは。今日ね、私 TikTok やったのが私立恵比寿中学さんのやつやった。ワンショーあったなって、じゃあぜひ持ってるよクララうちわ。いい、じゃあ私のうちわもよかったらこんばんは、役に立つ、嬉しい。最後に会ったのが2020年2月の先、じゃあもう3年ぶり、3年半ぶりぐらいか。お洋服のサイズは M サイズです。M サイズですね。彼女に着てもらいたいお洋服、みゆちゃんにプレゼントするかな。嬉しい嬉しい。ファンの方からはさ、いただいたさお洋服とかさ、もうさ、めちゃめちゃ何回も着てる。ありがとうございます。何色が好き？色は、まあ、今も水色着てるだから青系も好きだし、だけどやっぱ洋服は白黒が多いし、だけど色物も好きだし、なんか私本当になんか別になんか何色も好きなんですよね。本当にカラーも好きだし、モノトーンも好きだしって感じ。次回はクララのアクスタ希望だって。ありがとう。そう、今回はね、私はグッズもチェキ買いもなくて、そらちゃんがチェキとグッズと自分ぐるみの販売がありますね。こんばんは、こんばんは。アクスタってすごいよなね。アクスタはいいですねアクスタですね。今日前髪分けてるんですけどさ、なんか個人的にさ、なんかやっぱ分けない方がしっくりくるんだけどさ、こんな感じで、けどさ、前髪ちょっと伸ばしたいんだけど、どう思いますか？どっちの方が良いですか？でも私なんか美容師さんに言われたのは、こう分けるのは似合わないけど、あの前髪伸ばすなら、あのこう全部ない方がいいみたいな、ちょっと今ちょっと勇気できなくてできないけど、こうなんか分けるんじゃなくて、あの前髪あるとしたら薄くて長めの
まあ、こんぐらいが良いか、あ、目に入った、開いた、こんぐらいがいいか、前髪なしにするならもうない方がいいみたいな、もうパカンがいいって。だからこの分けてる時期はちょっと変だけど、あの我慢するしかないって言われましたなんかちょっと違和感あるかもしれないけど、あのちょっと我慢した方がいいって言われました。だからこれはちょっとあんま似合ってはないんだろうね。だけどこの時期を乗り越えて前髪が長くなって分けれたら合うかもよみたいな感じでしたね。みゆちゃんの範囲は合えてる、どうか。でもでも、もし今回ね、いろんな方来てくれて次がまた3人とかでできるならね、グッズとかもね、またあるかもしれない、わかんない、私は何も言えん、パカン、そうパカーンで、私のここで分けてこんな感じのおしゃれな、こんな感じにやりたいの。だけど今なんかただパカーンってしてもなんかちょっとパカーンってただなっちゃうから、ちょっと今その勇気はないんだけど、もうちょっと伸びてきたらここでパカーンって。だけど多分ね、ちょっとだからこの時期を乗り越えないといけないので、私いつもここ挫折していつもこんな感じになっちゃうから、もうここ 2,3 年ずっと私あれだし、あれなんです、前髪もうなしのことがなくて、本当に私前髪ないの本当に小4ぶりぐらいなので、あんまり慣れないのに慣れないんだけどね。大人っぽい、お、よさげ、やっぱこっちの方が大人っぽくなるのかな、なんでしょうね。でも私で前髪似合う人が4本指が入るらしいんです。なんかきっちり4本入る人が前髪似合うって言われてるらしくて、もう私4本入らないので、なんかおでこ若干狭め、これでもおでこ伸びた、昔おでこもっと狭くて、だけど気づいたらおでこ伸びてたのででもおでこ伸びるってことは顔が長くなったってことなんで、あんまり良くはないんだけど、あ、こんな感じいいですか。じゃあちょっとちゃんと分かれた方がいいのにな。あと最近思ったんだけど、私なんか耳でかくなったかなって思ったんで、なんかさ、あのさ、耳もっとちっちゃかった気がするんだよね。私なんかよく耳ちっちゃいって感じだったんだけど、なんか気づいたら耳でかくなった気がする。なんか普通の大きさになってない、なんかでかくもなく小さくもなくみたいになってて、なんか前ね耳なんか結構あれ耳ちっちゃみたいな感じだったんだけど、なんか耳もでかくなって気がするんだけど、なんか4本がすっぽり入るみたいな。でも私は眉毛にかかって、あ、入っ、確かに入ってるっちゃ入ってる、あ、入っ、あれれれれ、入ってるって入ってる。まあちょっとギリギリまでの、でも私はちょっと前髪伸ばしたいけど眉毛がちょっとコンプレックスで、自分的にだから眉毛を出す勇気がないの私自分で、だから前髪作ってるってのがあるんだよね、似合う瞳孔の前に。ちょっとね眉毛見られたくないんだよね、今出してるけどさ、私本当に自分の眉毛嫌いすぎて、今日のメイクいつもと一緒、一緒です、もうメイクはほぼほぼ一緒。あ、ニール変えた、なんかね、その自分でオフして自分でやろうとして失敗して、シール買って失敗して、結局ネイルサロン行きました最初からネイルシール買わないでネイルサロン行ってればよかった。ネイルシール2000円くらいしたから、ちょっと最初からネイルサロン行ってればよかったってなったけど、結局ネイルサロン行きました。なんかグレーにちょっと水色入ってるみたいな
感じにしましたね。グレーにちょっと水色入ってるかな。なんか透け感がある色、グレーっぽい色になりました。そのネイルも1000円1000円じゃないよ。そのネイル1000円っていうか1000円のネイルしたことないけどネイルシールが2000円で、ジェルネイルは多分どこ行っても1000円じゃできないと思う。どこ行っても1000円じゃできないな、ジェルネイルは。最近ねシンプルです。シールですら2000円するからね。人にやっていただいたらもう高いですね、やっぱり。まあそれがね、あれ、やっぱね、やっていただいてる代もあるからねてる服に合ったり、そう、なんか多分どっちもね、なんかブルベの色なんよ。これもなんかブルベだし、これもブルベ。私多分ブルベではないから、ちょっとあんま合ってるか分かんないんだけどね、自分に。だけどピンクとこの色でどっちの方が肌白く見えますかって聞いたら、こっちって言われたから、あ、じゃあこっちでお願いしますって言ったの。私はイエベ秋か春か黄身肌ブルベかどれかですね。やっぱ肌の色だけじゃ判定はできないらしいので、肌の色が黄色くてもね、わかんないらしいので、肌は黄色いです。背は美しくなるにはお金がかかるんだよね。そうですね、お金はかかりますね、本当に。ネイルも月1で行かないといけないし。でも私はもうやっぱ最近は全然そんな美容にお金をかけなくなってしまいましたねネイルはしてるけど、言うて最低限ぐらいしか。けどね、お金はかかりますね、本当に。やっぱさ、カラー代とかでもさ、美容室代は毎月絶対1ヶ月に1回は行くからさ、病院代もかかるしね、いろいろかかりますね、出費が。髪の毛伸びたくない？今日もね、私ちょっとふと鏡に映った自分見て、え、髪の毛伸びたって思ったんだけど、11月まではどのぐらい伸びるかね。どれぐらい伸びると思いますか？11月まで。ちょっとね、このぐらいまでは伸びるかな、多分11月は。このぐらいまで伸びたい。てか私はもっと思うの、今画面から映んないぐらいまで伸ばしたいんだよね。今はねすごいロングの気分です。やっぱその切った当時はめっちゃ切りたかったんだけど、11月に別の目切ってお仕事頑張らないと。私も頑張ろうっとっとっと、いろいろダイエット頑張ろうっと。11月に向けて、11月に向けてダイエット頑張ろう。最近なんかもうまた食べちゃってんだけどね。ダイエット頑張ろう。はい、そんな変わってないなって思ってもらえるように頑張ります。あと2ヶ月でしょ。2ヶ月あれば、まあまあでもこの1年半かけて太ったものを2ヶ月で戻すっていうのはちょっと難しいんだけど、
まあ頑張ります。なるべく戻せるように頑張ります。やっぱりもうちょっとした方が自分的にもなんか良いんです。今は結構自分見ると落ち込む自分見るとなんか落ち込むんですよ。なんかやっぱりなんかあちょっと太ったなみたいな、なんかうん太ったなって感じで、ちょっとなんかあんまなんか写真とかもなんかわーたどりちょっとなって感じになっちゃうので、もうちょっと痩せたら、まあ、もうちょっと自分的にも楽しく人生なるかもしれないので、もうちょいダイエットを頑張りたいんです。こんばんは、こんばんは。じゃあ明日か明後日か、いやでもな違うんだよな、ダイエット始める前に渚さん花火ありがとうございます。ダイエット始める前にいっぱい食べようとか思うけど、やっぱ普通に一日にいっぱい食べるんじゃなくて、普通にダイエット中にもちょこちょこ食べてった分けてった方がいいんだよね。だから普通に2ヶ月頑張ります。ぜひ皆さん見に来てください。ちょっと今度そんなことないよ、そんなことないんですけど、こんばんは、こんばんは。ないですけどね、やっぱイベントあるの。そうだね、そらちゃんのあのファーセカンドファンイベントになずなちゃんと私があの出演させていただくので、もう約2年ぶりにあの会えるイベントになります。なのでぜひ見に来てください。2年ぶりにリアルに会えるイベントです。2年ぶりってやばいですね。もうい、つの間にかシナモンの串持ってた。こっちもあるんだけどね、串が2つもあるよ。11月の5日の日曜日となっておりますのでね、ぜひぜひぜひ。携帯の充電が切れそう。いただけたら嬉しいです。なずなちゃんとそらちゃんにも会えるからね。今日は10月の楽しみな予定が実は決まってというか決まって嬉しくなりました。私が行きたいと思ったところに行こうって言ってくれた子がいて、最高って早く10月になってって感じ。2年ぶりじゃなかなかね。そうなんですよ、2年ぶりになります。2年って早いね、本当に2年って早いですね。なずなちゃん、そらちゃんって心強いですね。私の2年ぶり旅行的な、でも旅行でも分かんないんだけど楽しみ増えました。もう最高って、嬉しいって。私最近ね LINE の返事遅いんだけど、本当に遅いの私結構。だけど本当に来て1分もせずに返した久しぶりにこんな LINE すぐ返したって思ったぐらいすぐ返しました。もう1分もしないで
もう10秒ぐらいで、10秒ぐらいで返しました。もうフィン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 。そうなんです、もう1分もしないで返しましたよ。11月の5日ぜひ来てください皆さん。またあのお知らせはずっとしますので。そう、本当に久しぶりにこんな LINE 返したと。やっぱ LINE は即レスしなきゃですね。でも私本当に LINE なんかもう最近なんかいろんな返信、いろんな返信じゃない、なんかもう返信悩んじゃって、本当に本当に返信悩んじゃうんだよね。うわなんて返そうみたいな感じでさ、私 LINE 苦手なんだけど、もうどうしたらいいですか本当に。こんばんクララ、こんばんクララ。そう、 LINE が苦手なんですよ、もう最近はさ、ちょっと特に。そらちゃんのファンイベントになずなちゃんと私でゲストで出ます。11月の5日のイベント、ぜひ来てください。チケット発売は来週の10日の。入れてくだって嬉しい、ありがとう。いや嬉しい、やった嬉しい、絶対ないと思ってた、嬉しい、だってありがとう。少し差し上げてみます。 ありがとうございます。ユーティゼータさん、リンボスター、もしコスプレをゲットできたらハロウィンらへんで配信で来ますね。11月の後楽しみに来る、嬉しい、ありがとう、嬉しいな。レインボースターありがとうございます。ありがとうございます。すごい、目標達成ありがとうございます。そうなんですよ、でもやっぱりなかなかイベントは厳しいですね。ベストポーズだったら撮れなかった、だって本当ですか。夏っぽくて可愛い、これが一番最後に買った夏服かも私ちょっとこの間前にゾゾタウンで購入した。スローカーブさん、たまやありがとうございます。なんか5位4位3位2位1位の方もすごいですね。あと何分ぐらい、でもまだあと何分ぐらいで終わるんちゃうんだろう、このイベントは。もうそれでもさ、夏9月だけどまだまだ終わんなそうだね。48分ありがとうございます。あと12分かねえ、このコスプレイベントも。2位がね、着ぐるみ、着ぐるみキャ
ラクターのやつだったんだけど、今日は1時間そらちゃんとコラボ配信してて、1時間個人配信しました。ありがとうございます。なんか久しぶりの長時間配信だったんですけど、見てくれてありがとうございます。またあのさあ詳細とかそらちゃんのオフィシャルサイトともう一個の中のサイトに書いてあるらしいんですけど、その情報のやつはあの私のツイッター動かして告知したいと思うのでぜひ見てください。でもちょっと告知していいねあの3とかだと悲しいので、あの皆さんリツイートしてください。あいいねとコメントもあの皆さん見たらしてください。ちょっとさあ更新来てくださいってやってさ、3 リツイート多分今言わないよね、なんかリポストみたいな3とかだったらちょっと悲しいので、もう無理任せないってなもう更新しないってなっちゃうのかな。あのリツイートとコメントといいねしてくれたら嬉しいです。心が折れてるかもしれないよ。今日できたらいいけど、今日か明日の朝か、まあ今日でも遅くなっちゃうかもしれないけども今日中にやります。ありがとうございます。全然する。ありがとう。お5位に入った。1,10,100,1,000,万,10,000,000すごくない？4位まで22万ポイントだって。なんで皆さんそんなにすごいんだろう。これでも BC 限定イベントなのですね。 BC 限定イベントなんだけど、すごいですね。イベント行くわシフィナイル嬉しいなって。ありがとうございます。嬉しいイベントありがとう。すごいですね本当に。なんでそんなに皆さんすごいんだろう。ねえ何十万ポイントって。こんばんは。こんばんは。ねえなんでだろうね。毎週なる。なぜだなぜだ。直近に行く人を積極的にかなって。そうです。まずは来週の10日の12時にもうチケット発売で先着順なのでね、皆さんぜひゲットしていただきたいです。そう抽選とかじゃなくて先着順になるので、ぜひぜひ皆さん12時に待機して買ってく、ぜひぜひゲットしてくれたら嬉しいです。日曜日ですね。日曜日の昼の12時です。いやでも楽しみです。なんか2年ぶりに会える皆さんの前で何かをするっていうのが、緊張と同時に楽しみと同時に緊張。先着順のハードル意外とあっという間だから気をつけないとです。先着順って怖いね。ぜひ皆さん
座席も自分で選べるらしいんですよ。こう先着で前からこうなっていくとかじゃなくて、多分自分でこう選べるらしいので、ぜひぜひ。昼の10時に起きてなきゃってことが、そう、寝坊しないでください。自分で選べるの、そう、席が自分でここここって選べるらしいです。先着だけど、なのでそう、指定して前の方も指定できるし、どこでもできるらしいです。ね、すごいシステムだよね。ありがとうございます。私も朝にもお知らせしますね。なずなちゃんとそらちゃんと一緒に、なので楽しみです。新幹線みたいな ね座席指定で、映画館とかもね似たような感じで、そらちゃんがさっき言ってた映画館ってあえて車席を取ってゆったり見る人もいる。なるほど、そういうのもありですね。やっぱそう、新宿中なんか前の方埋まっちゃうっていうのもあるからね、後ろピッて立ってピッてってのもありですね。言ってでもその後ろの席、私あんま会場見たことまだ分かんないからないけど、でもキャパーが150人って言ったから、結構ね、どの席からでもいっぱい見れるのかもしれない。どうでした、そらちゃんのファーストイベント行った方どんな感じでしたか。シャマイ会場の中は見たことないんだよね。そう、キャパはね150人って言ってました、さっきそらちゃん。いやでも本当にとにかくその私がそらちゃんのファンイベントにゲストとして出ることを喜んでくださる方がいることを知れてよかったですとにかくもう距離はそれはもう今日知っただけでもう満足です。映画館仕様なので後ろでもよく見えますよ、だってですって。娘のファンメスとかいたけど、そらちゃんの会場でかいんだって、すごい。そうなのね。こんばんちゃ、こんばんちゃ。さとちゃんさん、フォローありがとうございます。 AKB 劇場の半分くらいから、なるほど。そしたらもうどこでもね全然見やすいのかもしれない。映画館仕様になってるらしいです。チェキ撮りたかったらって、ありがとう。今回はグッズ発売はないんだけども、ぜひぜひ会いに来てください。イベントまでは残り3分です。そしたら3分したらランキングは読みます。9月はイベントもなんか頑張りたいですね。ちょっと明日からのやつも見てみます。なんかこれいいなって一瞬思ったのあったので、まあ、詳しい参加のやつを見ながら決めたいと思います。ね、今日はお知らせがありました。あと2分、10時になったらランキング見ますね。ねえ、でもさっきもね、いっぱい見てくださる方いて嬉しかったですねぜひ皆さんフォローもお願いします。でもなんか数人の方が新しくフォローしてくれてたかも。ミニシアターくらいなら
発売開始すぐ撮らなきゃだね。確かに。ぜひ皆さん12時待機してください。そらちゃんの重大発表って言うからびっくりしたよ。だってどんなイベントなの。そらちゃんのファン、うわ、なにこれ、びっくり、すごい、めちゃめちゃ花火、びっくりした、すごい、今めっちゃ見れてよかった、すごい、すごすぎるね、花火のクマ、すごい、ゆちデータさんありがとうございます。すごい衝撃すごすぎる、ちょっと、ありがとうございます。すごいね、びっくりした、ありがとうございます。めっちゃクマの可愛い花火が、レインボースターもたくさん、ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。レインボースターもクマの花火もありがとうございます。クマがみっぷね、クマの花火が、ありがとうございます。このタワーのお礼を書いてる紙もね、ありがたいことに、イベントお疲れ様、1位アメリカ、3位取れたらラッキーだって、ありがとうございます。もうハロウィンの日に、ハロウィン付近の配信でもし3位取れてたら絶対来ます。ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね、まさかの、あ、ありました。いや本当にあと2ページしかない、2ページしかないぐらい、ありがとうございます。このキャンパスノートの一冊が終わりそうです。でもなんかちょっと3ページぐらいあるかな、なぜかクレヨンしんちゃん書いてるのが1ページ使われてたりとかちょっと絵のやつがあるんだけどさそれは申し訳ない。本当にありがとうございます。暫定だけど2位だったみたいだって、嬉しすぎる、ありがとうございます。目標にしていた2位、嬉しすぎる、ありがとうございます。ちょっと待ってね、よいしょ、反転してるか、大丈夫か、こんな移動しちゃってごめんなさい。
ありがとうございます。女神勝ち、よかった。ゆうじデータさん、たくさんレインボースターとタワーありがとうございます。そう、目標の2位に暫定になれたみたい、ありがとうございます。すごい、本当にいいですか、ありがとうございます。すごい嬉しいです、ありがとうございます。9月も配信も頑張りつつ、11月のイベントに向けてもちょっと、でも目標があるからダイエットも頑張ろうと思います。はい、ぜひ皆さん来てください。ありがとうございます。このそのゲットできたものも着る配信も、まあ10月ハロウィン期間かな、ハロウィンの日とかハロウィン期間にやりたいと思うので、ぜひぜひ見てください。ありがとうございました。本当にしたらランキングを読みたいと思います。13位シーラパーショーさん、12位天野さん、11位ピロさん、10位みずほさん、9位翼おしいさん、8位ザクさん、7位ケースさん、6位ミッチさん、5位カムリさん、4位チップアンデーのハイトさん、3位スローカーブさん、2位なぎささん、1位ユージデータさん、ありがとうございます。最後に今これだしゃありがとうございます。皆さん2時間も配信合計でね見てくれてありがとうございました。ありがとう、ありがとうございます。ではまた1週間頑張りましょう。クリアサドル、ありがとうございます。皆さんもではおやすみなさい。ありがとうございました。